皆さんこんにちは。茨城オンラインスタディ茨スタの時間です。この動画は小学校3年生の国語初めて知ったことを知らせようの1時間目の内容です。学習の進め方が2本の動画にまとめられています。教科書100ページから111ページを見ながら一緒に国語の学習に取り組みましょう。この単元は自分で読みたいと思って見つけた図鑑や科学読み物を読んで初めて知ったことや感じたこと、考えたことをおうちの人や友達に伝える学習です。最初に本日の学習で用意するものを確かめましょう。国語の教科書、ノート、筆記用具を準備しましょう。図鑑や科学読み物がある人は手元に用意しておくと学習が進めやすくなります。では、学習を始めます。教科書102ページを開きましょう。1時間目の学習の目当ては、図鑑や科学読み物の読み方を知ろうです。皆さん、今までに図鑑や科学読み物を読んだことはありますか？図鑑は主に絵や写真、図などを使って物事を説明した本です。植物図鑑、動物図鑑など一冊に同じ仲間のものを数多く集めて紹介しています。科学読み物は普通、一つの物事について詳しく説明しています。本の題名が説明されている物事や、その取り上げ方になっていることが多いです。さて、図鑑や科学読み物には、目次や索引のページがあります。目次は本の初めにあり、書かれている順に見出しを並べ、初めのページを示しています。例えば、蝶の仲間は22ページに書かれています。索引は普通、本の後ろにありますが、たまに最初にあることもあります。本の中に出てくる言葉や物事を抜き出して、五十音順に並べて整理し、どのページにあるかを示しているのです。例えば、蝶トンボは16ページを見ればわかるというようにです。次に教科書101ページを開きましょう。皆さん、図鑑や科学読み物を読んだ時のことを思い出してみましょう。不思議だなと思ったことや、とても驚いたことはありませんか？例えば、象がお腹の音で仲間を呼んでいるんですって。不思議ですよね。バナナは白い筋で実に栄養を運んでいるんですって。食べていてもあまり気にしませんでしたよね。では、これから教科書105
5ページからの鳥になった恐竜の話を読みます。読みながら初めて知ったことや不思議に思ったことに線を引きましょう。先生は最初の部分を読みますので、途中から動画を止めて自分で読み進めてくださいね。鳥になった恐竜の話。大島栄太郎文絵。あなたは恐竜の化石を見たことがありますか？博物館などにある恐竜の骨の化石を見ると、私たちはその大きさにびっくりさせられます。こんなに大きな生き物たちが本当にいたのです。では、動画を止めて読み進めましょう。読み終えたら動画を再生してください。どうでしたか？初めて知ったことや不思議に思ったことに線が引けましたか？次の時間に今日線を引いた部分をワークシートにまとめていきます。振り返りをしましょう。ここで動画を止めて、本日の学習を通して分かったことをノートにまとめましょう。振り返りが書けたら、お家の人に伝えましょう。1時間目の学習はここまでになります。